ご視聴ありがとうございます。前回の動画でキャンドゥさんのカラーレジン液を使うと時短になるのかっていうことで検証してみました。気泡であったり収縮率であったり残りの量であったりっていうところでちょっと思ったような検証結果が出ませんでした。もやもやした感じが残りましたのでリベンジします。前回白樺使いましたが、今回はこちらアジサイ使います。新品じゃなくて、こちらも多分めっちゃたくさん残ってるわけではないです。柵を講じまして、まずこちらのレジンはお風呂入っといてもらいます。ぬくめることで沈んじゃった、浮いてきた。ぬくめることで気泡上がってきてくれたらいいなみたいな感じです。スタート1時40分です。で、作るものとしては、前回検証しましたセリアさんのお花とキャンドゥさんのウサギをつないだピアスになります。色と模様を変えますが同じものを作ろうと思っております。温めたカラーレジン液を流します。いきなり大きい気泡入ってますが、大きい気泡は弾けばいいのでそんなに面倒くさくないです。ボトルからレジン液を出すときに細かい気泡入らなかったので、この段階のチェックは結構楽でした。硬化します。片面1分ずつ、都合で2分硬化しました。今回もこれでモールドから外してしまいます。で、キャンドゥさんのこのモールド、マット仕上げというか表面加工できてない、されていないモールドになりますので、ちょっとくすんだ仕上がりになります。で、あとコーティングをしたりすると透明感取り戻しますので心配せずにやります。片割れ作ります。やり方は同じです。足りるかなが問題。やっぱりレジン液が終わってしまいました。ウサギの分だけで精一杯だったです。もう気泡祭りです。エンボスかけて気泡をチェックして硬化します。レジン液がなくなってしまうという落とし穴に落ちてしまいました。ロスタイムです。ローカルルール、自分ルールで今回作り置きのレジン液は使って良いにしておりますので、作り置きの白でお花の分作り直します。割としっかりとした白を作っていますので2層に分けて硬化をします。ウサギの背景は前回と同じ白にします。前回はモールドの上で2層目に白を流しました。その時レジン液の収縮率がちょっと高いのか、隙間から表面側に白いレジン液が流れてしまって、結局削らないといけないっていうような手間がかかりました。今回はジェルネイルを使うことによってそちらの対応をしたいと考えましたが、ジェルネイルちょっとうまいこと乗れへんかったので白のレジン液を乗せることに変えました。2層に分けて硬化します。
さぎとお花ができたので水転写シールを載せます。ノンワイプトップコートでコーティングをします。ヒートンをつけます。その後、ウサギは全面をコーティングします。ボンドが乾いたらレジンで補強して、その後金具をつけます。結局、いろいろロスタイムもありまして、1時間ちょいかかりました。私的には早い方ですが、カラーレジン液を使うとこのピアスだいたい所要時間1時間というふうに考えられます。で、ここで検証の仕方違うやんということに気がつきまして、カラーレジン液使う場合と使わない場合を比較するべきですよね。ではカラーレジン液は時短になるのかの検証の続きです。普通のレジン液を着色したものを使います。もうイースター終わるのに家の中ウサギ尽くしになりそうです。まずはカラーレジン液を作るところからになります。隠れ工房グリーンオーシャンさんの憧れを使います。でもほんのちょっと薄く作ります。レジン液は手作り工房 MY ママさんの満点を使っています。気泡チェックして硬化します。そんなに収縮率の高いレジン液ではないので、このまま上に白を重ねます。気泡をチェックして硬化します。白の層が厚めになったので硬化時間を長くしました。同じパーツをもう一つずつ作ります。ヒートンつけたり、また水転写シールで模様をつけたりします。そしてコーティングですけれども、さっきまではノンワイプトップコートを使っていましたが、今回レジン液の方が綺麗かなと思いまして、レジン液でコーティングをすることにしました。
サギの側面だけノンワイプトップコートでコーティングをしました。金具をつけて完成です。結局こちらでもだいたい1時間ぐらいかかりました。カラーレジン液を使うと時短になるのかなと思ったのは、勝手な思い込みで、カラーレジン液、透明のレジン液に着色剤を足す、いずれにしてもレジン液の質によるかなと思います。気泡が入りづらかったり収縮率が高くなかったり、そういうところがサクサク作れるかそうでないかっていうところに出てくるように感じました。結局今更そうだよね、知ってた知ってたという結論に至ったわけですが、カラーレジン液のいいところとして、色が均一に使える、いつでも同じ色使える、すごい利点だと思います。今回は100均さんのカラーレジン液を使ってみて、もしかしたら時短になるかもと思って検証してみました。特に時短になるというものではなかったように思いますが、カラーレジン液の使いやすさ、良いところたくさんありました。各メーカーさんのカラーレジン液もぜひ使ってみたいと思っています。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録や高評価いただければとても嬉しいです。また次の動画も見てください。ありがとうございました。